が、さっきその言葉が足りないっていうのがたくさん出ましたね。会話の授業の時に会話ができない理由の一つで言葉を知らないからと言っていました。ですから、その会話で必要になりそうな言葉はその応用練習の前に教えてあげるといいです。だけどその奇襲語彙っていうのはもう学生が勉強した言葉っていう意味です。すでに勉強した言葉、すでに勉強した言葉に合わせて練習内容を変えるっていうそういうこともできます。そういう時は別にこういう導入をしなくてもいいですね。あと文型を指定したり口なしをしたりすることもあります。でこれは例えばどういうことかというと、これはビジネス日本語中級会話っていうVJCC のコースですね。その時の自己紹介の時にこれね、最初の授業でいつもやるので学生がどのくらい日本語が上手なのかよくわからないんですね。VJCC はコースだから最初の日に初めて会うんです、みんなね。だからその人がどのくらい上手なのかわからないので、こういう文型を指定することがあります。でここはその会社で、ここは仕事の内容ですね。でここが名前。例えば私の場合は、はじめまして、VJCC で日本語を教えております村上と申します。よろしくお願いいたしますね。こういうふうに文型を決めることもあります。で、大切なのはこれも大切ですが、一番大切なのはここなんです。練習の後にすることで、これ確認なんですね。確認。基本練習の時は大体先生がチェック、練習する時にチェックできるからあまり確認しなくてもいいです。わざわざ確認しなくても確認できます。だけど応用練習の時は例えばペアワークって言いましたね。2人ずつでみんな一斉に練習する時は全部の学生の声を聞くことができませんね。だから練習の間は確認ができないので、練習の後に確認しなければいけません。で、例えばこれの場合、さっきのこれの場合も、つまりね、出しますと、確認することはね、正しく言ったかどうかは確認しません。これ月曜日に1回言いましたけど、何を確認するかっていうと、正しく伝わったかどうか、それを確認しなければいけませんね。で、例えばこういう練習をした後はね、例えばムエットさんにね、あなたのお名前は何ですかとかっていう質問はしません。ムエットさんじゃない人に、他の人にこの人の名前は何ですかっていう質問をするんですね。で、例えばコアさんね、コアさんにこの人の名前は何ですかって質問して、コアさんがちゃんと、ムエットさんですっていう答えることができたら、ちゃんと自己紹介して、ムエットさんの名前をコアさんが知りました。つまり情報がムエットさんからコアさんに行きましたということが分かりますね。つまり正しく伝わったということです。正しく伝わったということが分かればいいんです。その時にどういう言い方で言ったか、こういう言い方で言わなかったかもしれません。もしかしたらね、私はムエットですって言ったかもしれません。あるいは私の名前はムエットですって言ったかもしれません。だけどそれはもう確認しなくていいんです。てかそれを基本練習の時にそれは確認しますね。そういう確認は基本練習の時にするので、応用練習の時にはここのところ名前とか働く場所とかその仕事の内容とかそういう言った内容がちゃんと伝わったかどうか、それが分かればいいです。はい、じゃあね、説明はこれでおしまい。じゃあ、ここからは実際にやってみましょう。で、皆さん配った紙持ってますね。緑色の表紙の。はい。で、最初はじゃあ職業当てゲームというのをやります。でね、
カードがありますね、そこにね。はいはい。職業カードっていうのがあります。で、じゃあこれね、最初はちょっと難しいので、私が例をやります。本当は学生が前に出てやりますけど、最初だけ難しいので私がやりますね。で、その後で誰かにやってもらいましょう。じゃあね、はい、じゃあ、じゃあ、ミさん、これをね、この中で、これじゃあね、ちょっと他の人に見えないように。はい。じゃあ、その中で、他の人に見えないんですね。なんで見えないかっていうと、これがインフォメーションギャップですね。どれをインフォメーションしたかわからない。じゃあ、これね、やっぱり質問する方が難しいので、質問する方が難しいから、ごめん、ちょっとやっぱり今の話。今の話、じゃあ今のじゃないやつ、別のやつ、別の仕事を、私見ないから、みんなも見ないでね。はい、どれでもいいから決めてください。で、私に言わないで。これ以外。決めた？一つ決めました。はい。はい。じゃあね、これやっぱり質問する方が難しいから、まず最初は私が質問します。じゃあ、ちょっと、ゆうさん、見てください。はい。じゃあね、どうしようかな。で、この、ルールはちょっとあっちに書いてあるんでね。つまり、B さんは、はいかいえしか答えちゃいけない。あとね、分かりませんでもいいです。分からないときは分かりませんでいいけど、質問する人は自由に質問しますが、だけど、答えははいかいいえですね。はいかいいえですから、例えば、あなたの仕事は何ですかとか、そういう質問はできませんね。してもいいけど、答えははいかいいえですから、何ですかって言われても答えられませんね。わかりますね。はいといいえだけ答えます。はい。で、今はちょっと、職業リストを見せて、ゲーム中はリストから選ぶという方法でやります。これだとあまり、簡単ですけど、それほど面白くないんですが、今は例ですからね、例だから。はい。じゃあ、そうですね、B さん。B さんは、じゃあ、いつも、これがB さんが選んだ仕事とかね。で、その仕事をしていると思っています。B さんは、いつも同じ場所で仕事をしますか？例えば、木澤先生はいつもダナン外国語大学で仕事をしてますね。はい、B さんはいつも同じ場所で仕事をしますか？同じ場所ですか？っていうと、先生とか医者とか看護師とか八百屋さんいろいろありますね。じゃあね、じゃあいつも建物の中で働いてますか？建物の中で働いてますか？じゃあいつも、お金を仕事の時にお金を触りますか？触りません。じゃあ銀行員とかデパートとかじゃないですよね。八百屋でもないですよね。じゃあ病院で働きますか？というと、じゃあ学校で働きますか？わかりました。はい。で、それでね、職業の名前ですかっていうのは1人1回。なんでかっていうと、最初から順番にね、あなたは先生ですか、サッカーの選手ですか、歌手ですかって聞いてると面白くないんですね。面白くない。はい、じゃああなたは先生ですか？
はいはいはい、わかりました。こういうやり方、はいはい。わかりますね。で、ここにも私がいろいろ質問しましたけど、B さんがどれを選んだかは私は知りませんでしたね。知らないことを質問していました。それがインフォメーションギャップですね。